勝つ。Punch! Oh shit, not good. Tegas があれば移動先を予測して追い詰められる。 Man, shut your... 諦めた方がいい。詰められてるのは実はあっちの方に違いない。君は優秀だな。まずは君を徹底的に叩く。相手の動きを読めるのは便利かもしれないけど、あんたの動きも単調になるんだよ。能力に頼りすぎてる。ですが世の中にはいるんだよ、想像も及ばない力を持つ人が。あんたも凡人なんだな。どうやら僕でも倒せそうだ。やっぱり気がされた瞬間だ。ナイスだ。Falcon!もうどんな手立ても私には通じません。ダメージや本人でさえ知らないだろう弱点、そのほとんど霞んだ目も全てが手に取るようにわかります。後悔してももう遅いですよ。正当防衛と言えるかわからない際にとりあえず正当防衛と叫んでおく霊言の必殺技である。